ようこそお話の世界へ。こんにちは、朗読家の伊藤正勝、正勝さんです。今回は長谷川義文、お母ちゃんが作ったるをお届けいたします。お母ちゃんが作ったる。僕は今小学3年生。お父ちゃんが亡くなって、僕と姉ちゃんとお母ちゃんの3人になったけど、僕たちは元気にやってます。お母ちゃんはミシンの仕事をしています。柔道や剣道の道着を縫ってます。ある日、僕はお母ちゃんに言いました。まさひろくんみたいなジーパン、買うてえな。ジーパンなんか買わんでも、お母ちゃん、ミシンで作ったるわ。次の日、お母ちゃんは剣道の袴の切れでジーパンを作ってくれた。けど、ちょっと変。それでも、僕は学校に履いていった。すると、友達が、なんやそれ、ジーパンのようでジーパンでないべんべん。みんなに笑われた。僕は汗かきで体育の時間、人より汗かいた。ある日、お母ちゃんが言った。体操服のメリヤスの生地が厚いねん。お母ちゃんが薄い生地でミシンで作ったるわ。僕は悪い予感がした。次の日、お母ちゃんはワイシャツみたいなツルツルの生地で体操服を作ってくれた。けど、だいぶ変。僕は体育の時間、いやいや着てみた。すると友達が、なんやそれ、サラリーマンのおっさんか。体操服のようで体操服でないべんべん。みんなに笑われた。ある日、友達のひろゆきくんがかっこええカバンを持ってきた。僕は思った。これやったらお母ちゃんでも作れるわ。家に帰って僕は説明した。よっしゃ、お母ちゃんミシンで作ったるわ。お母ちゃん何でも作れるねん。お母ちゃんは張り切った。僕は今度は大丈夫やと嬉しくなった。次の日、起きると
カバンができてた。けど、カバンの真ん中に、ヨシオって刺繍がしてある。なんでヨシオって入れたん？こんなん言うてへん。何言うてんねん。その方がかっこええで。僕は仕方なく学校に持って行った。すると友達が、なんやそれ、ヨシオって。お前の名前、ヨシフミやろ。ヨシフミのようで、ヨシフミでないペンペン。みんなに笑われた。僕が一年生の時、お父ちゃんが病気で亡くなったんや。その時、親戚が集まって、名前が悪い。ヨシフミはあかん。ヨシオにしよう。って、勝手に変えられたんや。それ以来、お母ちゃんと姉ちゃんと親戚からは、ヨシオって呼ばれてるんや。ある日、父親参観のお知らせをもろてきた。お母ちゃんに渡すと、お母ちゃんが言ったるわ。と言った。こんでもええわ、お母ちゃん。気にせんで、言ったるわ。恥ずかしいから、いい。言ったるって。お母ちゃん、お父ちゃんの代わりや。お母ちゃん、譲れへん。なんでやろう。そんなこと思ってなかったけど、僕は言うてやった。僕もみんなと同じお父ちゃんがええねん。お父ちゃんに来てほしいねん。お父ちゃん作ってえな。何でも作れるって言うたやん。お父ちゃん作ってえな。するとお母ちゃん、ちょっと悲しい顔で、ごめんな、お母ちゃんのミシンでもお父ちゃんは作られへんわ。ご飯が砂の味になった。次の日曜日、父親参観の日、今日は誰も来ないから気が楽やった。授業が始まってしばらくして、後ろを見て僕は息が止まった。お母ちゃんが背広を着て立ってた。僕は体育の時間でもないのに汗が出た。お母ちゃんが僕の後ろにやってきて、背広の生地を引っ張って耳元で
ささやいた。ミシンで作ってん。いかがでしたでしょう。もうお母ちゃんのバイタリティには脱帽ですわ。ではまた次回お会いしましょう。